こんにちは皆さん、ハードリセチャンネルへようこそ。今日の動画では OPPO Find X7 でキーボードの音をオンまたはオフにする方法をお見せします。まずはキーボードを開いて、この小さなアイコンをクリックします。そしたらキーボが見えるまでスクロールします。ここで音量を変更できます。0まで音量を下げると必要に応じてボタンの振動をオフにできます。それから完了をクリックします。ご覧の通り、今は何も聞こえませんが、旅音にすると音が聞こえるようになります。デバイスがアクティブになり、音声信号が伝達されるためです。以上です。ご覧いただきありがとうございます。いいねとチャンネル登録を忘れずに、次の動画でお会いしましょう。さようなら。